久しぶりです。何もないんで、これ。遠慮なくもらいます。すいません。すいません。ありがとうございます。秋元さん夫婦から、飲む前に、僕みたいで、飲む前に、そう、飲んでくださいって。どうも、どうも、ご無沙汰してます。なんかね、もう巻き込んで、飲む前に飲むと、いっぱい飲んだらお酒で。飲めって言っても飲まなくてわからないな。焼くような煮るような、もやしけどそういうの似てるけど、蒸し焼きのそういう必須じゃないよ。よくやるのはそのマッシュルームに来るから、直接焼くよりはなんか蒸し焼きみたいなのがいいかな。うまい。癖があるけどうまい。昨日飲んだよりやっぱり違うね。ストロングよりも、ちょっとこっちマイルドっていうだけあってマイルド。
じゃあこの目玉焼きもらいますよ。うんそしてたくさん食べれるでしょ。なんでそんな食いしん坊キャラなの？ロングリップ煎茶ですか。すごい、外で飲んでるとは思えない。うまい。ほら、すげえ。だからね、早いやつはこういうところへね、舞茸が生えてるやつもあるの。こういう。へえ。でもまだ少し高いから、今のはうん、そうです。お腹減ってますね。